浜口誠君、はい、自動車整備士の課題についてお話をさせていただきたいと思います。で総理もぜひですね認識をしていただきたいと思いまして、今日このテーマをですね取り上げさせていただきました。で自動車整備士の方はですね国家資格です。全国に約34万人の方がおられてですね、日々自動車の整備点検にですね取り組んでいただいております。整備士の皆さんがいないとですね車を使って移動できない、物流が止まってしまう、まさにですね社会に大きな貢献をしている職種が自動車整備士だというふうに私は考えております。そこで赤羽大臣にお伺いしたいと思いますけれども、自動車整備士の重要性、必要性について大臣としてのご認識をですねまずお伺いしたいと思います。赤羽国土交通大臣、はい、自動車整備士の皆様におかれまして、まさに今お話しあった通りですね、安全安心な車社会の維持のための不可欠な存在、言い方悪いですが不可欠な社会インフラだというふうに思っておりますし、そうした安全安心の社会を作っていただいていることに改めてこの場をお借りいたしまして、心から感謝を申し上げたいと思います。ただ一方自動車もですね随分なんというか技術革新が進んでおります。専門家でございますのであれですが、自動運転ですとか電気自動車が導入され始めていて、整備の方も随分変わっていると。私は一昨年11月に自動車整備の皆さんの全国の技能大会、晴海でやったのを、豊洲だったかな、参加させていただきましたが、自動車整備のイメージというとこう油まみれになっているようなイメージでありましたけれども、現実にはもう全然全く違って、まさにコンピューターの作動で始めていると、全く違う資質が求められているんだろうなということを、その参加をさせてもらってよく認識をさせていただいたところでございます。ですからこれ現業があるところは国土交通行政、おしなべて若手の人手不足というのは共通の問題でありますけれども、そうした中で高度な、これ国家資格でもありますし、高度な専門性が求められている自動車整備士というのは、ちゃんとこう必要不可欠な存在であるという冒頭申し上げた通りでありますので、しっかりそこはよく注視しながら、できる支援をしっかりしなければいけないと思っております。浜口誠君、はい、ありがとうございます。本当にですね、自動車整備士の皆さん、自動車社会の安全安心を守っておられます。でも今ですね大変厳しい環境にあるということをですねぜひご理解いただきたいと思います。パネルを見ていただきたいと思います。お手元の資料3をですねぜひご覧いただきたいと思います。まずですね、若い皆さんが整備士のですね専門学校に入学される方がもう激減しております。2003年の頃はですね1万2000人ぐらいおられたんですけども、今は半分です。6000人ちょっとまで減っております。また有効求人倍率もですね見ていただくと分かるとおり 4.77 ということで、非常にですね人手不足感が深刻になってきております。また下のですね賃金水準、これもですね大きな課題でして、国家資格です。国家資格であるにもかかわらず、全職種平均よりもですね年収で44万円というですね低い水準になっていると。こういう状況の中で整備士を目指す若者が減ってきているんですね。あと離職される方も多いという大変厳しい環境に置かれております。こういった状況に対して国土交通省赤羽大臣としてですねどのような認識と対応をですね考えておられるのかお伺いしたいと思います。赤羽国交大臣、はい、先ほど申し上げましたが、現場を持っているところというのは、どの業界もいずれも人口もそういう構造ですし、どうしても人手が不足している、ここをどう、人材を育成し、確保していくかというのは、共通の話題だというふうに思っております。建設業界では、建設キャリアアップシステムというものを導入して、それぞれの自分がやった技術、技能が賃金に反映できるようにというような仕組みも業界で取り入れている、そうしたことがやはりおそらく必要なのではないかなと。あともう一つはやっぱりよく分かりませんが、ちょっとこう分析しなければいけないんですけど、この15年間でドラスティックに希望者が減っているということは、やっぱり若い世代の車離れ自体がですね随分そういった背景にあるのではないかなということも分析されるのではないかなと思っております。で加えて賃金の水準も全体で流すと、確かにこれ7年連続ですから上がってはいるものの、全産業と比べると低いんですが、ただ自動車整備業界の中でもさまざま、大手から町工場みたいな形でありまして、そういう意味ではその中での差もすごくあると。ですからそうした状況の中で、今後先ほど申し上げましたように自動走行の車とか電気自動車が入ってくるときに、法改正も行ってですね普通の整備ではなくて特定整備、分解整備から特定整備というような位置づけもしながら、本当はそこに技術手当みたいなことで運賃に反映していただきたいということで法改正もしておりますので、そうしたことを、ぜひ技術に見合った賃金の評価、いわゆる新産経って建設業界で言ってますけど、これはこの自動車整備業界も同じではないかなと。やはり、給料、休暇、希望と、そうした新産経が満たせるような業界に、応援していかなければいけないというふうに思っております。その自動車整備士の振興会等々で各地でですね、さまざまそうした危機意識が持たれていると思いますので、そのことについて国として予算で支援もさせていただいておりますし、この状況をほっとくわけにはもちろんいきませんので、しっかり注視しながら業界の皆さんとの対応もしてですね、やるべきこと、またできるべきことも支援をしっかりとお支えていきたいと思っております。浜口誠君、
はい、ぜひ新産経営、給料休暇希望、整備士の皆さんもですね、そういうですね、新産経営の職場になるように、そういう職種になるようにご努力いただきたいなというふうに思っております。で、一方でですね、若い皆さんに対して、やっぱり整備士の仕事を知ってもらうというのもですね、魅力を伝えていくというのも大変重要です。で、都立の工業高校向けのフリーマガジンでチョイスというのがあるんですけども、まあ、そこでですね、整備士特集、自動車整備士特集をやっていただいて、工業高校の皆さんにですね、紹介していただいたりとかもしております。で、一方でですね、女性の方が私の集会に来ていただいて、その方がですね、私に直接言われたのは、その方、整備士の資格もあります。で、整備士の仕事もしたい。でも、給料が低いから整備士の仕事は選んでいませんと。部品工場で働いてますという方もいらっしゃるんですね。で、実際整備士の仕事に就いたけども、給料が低いから整備士の仕事を辞めてしまったと。離職理由の1番か2番に必ず処遇が低いと。給料が安いというのもこれ実態なんですね。したがって、その辺ももう一度ですね、政府としてもしっかりと受け止めていただいて、今後の対策をですね、ぜひ考えていただきたいというふうに思います。で、そんな中でパネルをですね、また見ていただきたいと思います。企業も努力してます。パネルの丸4ですね。企業の皆さんも整備士不足対策として、自動車整備士の専門学校の皆さんに対して、独自のですね、企業として奨学金をですね、出したりしてるんですね。こういった努力もしてます。また女性の整備士を増やしていこうということで、女性の整備士を増やすための環境整備で工具を整えたりとか、工場のですね、環境を良くしたりとか、いろんな工夫をしながらですね、企業も頑張ろうと、整備士の方にですね、来ていただこうという努力を重ねております。こうした努力をですね、ぜひ政府としても税制面とか補助金とかでしっかりと支えていただきたいと思いますけれども、いかがですか、大臣。国務大臣。今のご紹介いただいたようなご努力に対して、現状はですね、厚生労働省の所管になりますけれども、教育訓練の給付金ですとか、女性の受け入れのため の整備を整えるため の導入の費用に対する両立支援等の助成金、こうしたものが活用できるということでございますが、私もさすがに厚生労働省所管のことを紹介して、国土交通省の所管は何もないかのような答弁をすると、いささかどうなのかなと、この答弁案を書いた原局はどう考えているのかなということを考えておりますが、やっぱり、一つは事業者と業界がやっぱり努力をすると、何でもかんでも国が税制で、その乗りを越えてというのは、ちょっと順番が違うと思いますが、いずれにしても自動車整備振興会、皆さんとしっかり対話をしながらですね、業界の皆さんは本当に必要な人材が確保、育成できるように、前向きに考えていきたいと、いいご提案をいただいた、検討のきっかけとさせていただきたいと思います。浜口誠君。はい、ありがとうございます。大臣、ぜひ、これまでですね、自動車整備士の予算、整備課の皆さん頑張っていただいて上がってきてます。それは感謝します。で、さらに頑張っていただきたいと思います。もっと予算をですね、増やしていただきたいと。リカバリーショットをぜひ打ってください。予算増やしますということで、ぜひ大臣お願いします。赤羽国交大臣。私財務大臣じゃないのであれですけど、国交省としてしっかり財務省とも事情を説明して、やはり必要なものは必要だということはしっかりと訴えさせていただきたいと思いますので、ぜひ応援もよろしくお願いしたいと思います。浜口誠君。菅総理にお伺いしたいと思います。いろいろ議論をお聞きいただいてですね、やっぱり自動車整備士の皆さんへのですね、国の支援、これから今まででもやっていただいている部分もあると思いますけど、さらに強力にですね、聖域を設けずにぜひやっていただきたいなというふうに思いますし、ぜひ菅総理から整備士の皆さんへのですね、エールの一言もぜひ今回ですね、このテーマを取り上げさせていただきましたので、お願いをしたいというふうに思いますので、ぜひよろしくお願いします。菅内閣総理大臣。安全安心な車の社会を支えている自動車整備士の皆さんの責任と使命は極めて大きなものがある、こういうふうに考えます。一方で人材不足、さらには処遇改善が指摘されている、そのことと も象徴しております。そのため国交省の職員が高校を訪問して事業の PR を行ったり、経営者を対象に処遇改善の重要性を進めるといった取り組みを行っている、こうしたことも承知しています。引き続き現場の課題が改善できるようにしっかり国交省、厚労省で応援されるというふうに、もういずれにしろ、しっかり応援させていただきます。浜口誠君。はい、菅総理がしっかり応援していくというお言葉をいただきましたので、関係省庁、しっかりと取り組んでいただくことを改めてお願いをしておきたいというふうに思います。